めっちゃ燃えてきた。なんか頑張ってきた突然。どこへ。
はラフやけどたまにはやってそのままやっとっても食べるときにどうしたらいいの？だからヘタ持ってきたりしたの。すぎかな焦げるかな
げたら焦げたい。
なんか
は。あ、入れすぎた。そう見したら危ね
折れねえよ。これは折れね燃えるゴミやったら少々入れて。そうあったらいいこと言う。とりあえずはいいかな。パラパラ。あ、そうそうね。しいたけ大丈夫かな。そうだ、裸に。やっぱり。メガ。メガ。よ。何が？うん。
たらあかんな。うんそれが焦げたよなこれ。それが焦げちゃったな。あしいたけも